たサバの大きさですが、だいたい15センチは超えてますね。16度、17、17、8センチぐらいってとこですかね。それが、こんな、でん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 ってあるわけですね。こっちにはまだあります。こっち今さばいてる最中です。あ、DVD がいいな。DVD の大きさこのぐらいです。で、ゴールドディスク大賞みたいな。ツーンツーン。あ、いけない。タコくん忘れていた。タコくんです。こんな感じですかね。でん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 。これが DVD です。じゃーん。ででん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 。こんな感じです。じゃーん。ザザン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 。よいしょ。これをどう料理するかってことなんだけど、さばくのめんどくさいな。何匹だこれ。何匹いるのかよくわかんないな。どうしましょう。そうそうそう思います。